次、ホーネッツ。ホーネッツはこれはファン冥利に尽きる1日だったのではないでしょうか。ケンバウォーカー引退しましたが、まさかの、コーチングスタッフに加入ということで、おそらくデベロップメントコーチになるのかな。選手育成スキル、それを見るようなコーチの枠としてケンバウォーカーをホーネッツが、獲得したということで、もともとケンバウォーカーはホーネッツでねやってますから、彼のキャリアのスタート地点に再出発を今度はコーチとして挑むと。これはファン歓喜だったんじゃないかな。ケンバがコーチングしてるのちょっとまだイメージつかないけど、頑張ってほしいですね。次、シカゴブルーズ。ブルーズは特に動きなかったか。次がキャバリアーズですね。シカゴじゃねえよ。キャブズは、ジョーダン・オっていう人をアシスタントコーチにしたそうです。僕はちょっとこの人あんまり詳しく知らないので話すことは特にないんだけど、強いて言うとしたら、オットさんはもともと去年レイカーズのコーチングスタッフだった人ですね。フィル・ハンディと共に一緒にアシスタントやってたんじゃないかな。2年間レイカーズでやってて、でその後ホーネッツヘッドコーチに誰にしようかみたいな時に、一応ヘッドコーチの候補にも上がった人らしいので、まあ、ちょっと、ね、ネームバリューというかあまり有名ではないかなとは思うけど、 NBA の市場価値的には結構いいコーチだと思われてるんかな。でこれは一昨日も言ったけど、やっぱキャブズはこのドノバン・ガーランド政権、これがやっぱ身長低いガード2人じゃ勝てないよっていうところと、モーブリー・ジャレット・アレン、あのスリーポイントがないビッグマン、ツインタワーじゃ勝てないよっていう、そのこうネガティブな、なんていうんだろうね、雰囲気を払拭したいというか、いやもう一回やっぱトライしたい、やり方さえスタイルさえ変えればあのメンツでもまた勝てるんだっていうところを証明したい年なのかなっていう動きにはなってるよね。やっぱドノバンと契約延長、ヘッドコーチを決めてアシスタントを決めてみたいなのは、今のところ新しい選手を獲得するみたいな動きもないし、やっぱそこを重点に置いてるのかなっていう感じですね。はい、続いてダラス・マーベリックス。マーブスは動いてないかな。デンバー・ナゲッツ。ナゲッツも動いてない。ピストンズも多分動いてないかな。で、はい、今日の目玉ですね、ウォリアーズがまた補強しました。バディヒールドさん、このバディヒールドと、一応21ミリオンが保証されてて4年契約結んだそうです。生っ粋のランニングシューターバディヒールドさんを、獲得したということで、で獲得の仕方はヒールドも FA で、ウォリアーズは FA の選手を獲得することはバイアニュアルっていう 4.7 ミリオンのアイテム使うかミニマムぐらいしかなかったので、その金額じゃヒールドは獲得できなかったということで、代わりにまたサイン&トレードで、これで3回目ですね。たった 2,3 年前まで NBA でサイン&トレードって4回とかしか、歴史を見ても3回とか4回しかなかったんだけど、まさかのここ1週間で3回1つのチームがサイン&トレードしてるっていうね。ちょっとウォリアーズはエプロン以下の状況が本当9年ぶりとかだと思うので、これでも勝ってぐらいサイン&トレード嬉しいんだろうね。うわー、サラリーとかタックスとかあんま気にしなくていいじゃんみたいな、普段あんまできなかったやり方で選手補強しまくろうぜつって。ただダン・リービーが優秀説ね、ボブ・マイヤーズから、マイク・ダン・リービー・ジュニア、ヤニスに吹っ飛ばされたこともあるダン・リービー・ジュニア、彼が優秀説ね、再トレでまた獲得ということで、で FA の選手は、シクサーズ目線だとタダで出ていかれるわけだから、こうウォリアーズは2巡目しか出してないんだけど、タダで出ていかれるんだったら2巡目ぐらいもらった方がマシだよねっていうことで、ウォリアーズは2巡目だけでバリーヒールドを獲得することができてますね。カイル・アンダーソンの時も2巡目1枚だったし、でもう一つヒールドのこのサラリー合わせとして、また選手を放出してないから、何かしらアイテムを使うか
じゃないと獲得できないんだけど、でウォリアーズはあのファーストエプロン以下のチームだったからフルミドルが使えるんだけど、だフルミドルで獲得したんかなって思いきや、それはメルトンに使ってるからフルミドルも使えないんですよね。じゃあ今回どうやって、ヒールを獲得したかっていうと、これカイル・アンダーソンの時と一緒で、クレイ・トンプソンを見返りなしに放出したことで得たトレードエクセプションを使って、カイル・アンダーソンだけじゃなくてバディ・ヒールドもクレイの TE で獲得したんじゃないかみたいな風に言われてるんだけど、これは本当に正しいんかなっていうのも、クレイで獲得できた TE って15とか16ミリオンとかじゃなかったっけ。だちょうどベルターンズ獲得できるぐらいだよねみたいな感じだったと思うんだけど、違ったっけ。ベルターンズって16とかじゃなかった、18だっけ。ベルターンズって16だよね。 T はね分割できます、うん、分割っていうかセットだった、いや分割できる、分割できる、うん。でそうなると、まあ、ちょうどだからギリギリ収めたって感じなんだね。カイル・アンダーソンが 7. 何歩でバディ・ヒールドが 8. 何歩で、で合わせてちょうど16ぐらいになるっていう、きっとそういうことなんだろうけど、まあ、あとは1ミリオンぐらいだったら 0.1 か 0.1 ミリオンだったらオーバーしてもいいんだっけな T も。でもそもそもクレイ・トンプソンの T が18ぐらいあるとかなのかな。クレイって年平均18とかじゃなかったっけ、違う、初年度 16?16、17、18 みたいな感じか、うん。まあ、いずれにせよクレイをこうタダで出ていかれたと見せかけて、気づいたらクレイ放出で、バディ・ヒールドとカイル・アンダーソンを獲得することができてましたっていうお話でございます。でも個人的に結構この動きいいんじゃないかなと思ってて、でいろいろこうカイル・アンダーソンを獲得した時にウォリアーズどうするんだろうねっていう話を配信でしたと思うんだよね。でいろんななんて言うんだろう、いろんな視点でもしかしたらウォリアーズはこう考えてたからそうしたんじゃないかみたいな、一つがリンディ・ウォーターズを、必要以上にというか、俺ら以上にウォリアーズは評価してて、リンディ・ウォーターズがランニングシュートできるからこうもうランニングシューター獲得しなくても、あとはそれを生かすハブの選手を獲得したかった、だからカイル・アンダーソンを獲得した、クレイ・トンプソンが普通いなくなるんだったらランニングシューター獲得した方がいいんじゃないみたいな話もあったけど、ヒールドの動きが出るまでは、まあ、そういう倫理に託すようとしてるのか、もしくはシステムをこうクレイがいなくなったことで徐々に減らしていく、そもそもランニングシューター必要ないですよっていうパターンか、はたまたムーディーをランニングシューター化させる、それに自信があるからシューターを取らなかったとか、こうカイル・アンダーソンだけの時はそういう話もあったけど、結局蓋開けてみると超絶ランニングシューターの、今リーグナンバーワンランニングシューターなんじゃないかな、バディ・ヒールドは。本当にランニング3っていう点だけ見るとシューターとしてはかなり一流だと思うし、これ言うと言い過ぎって言われるかもしれないけど、結構本気で俺が思ってることが、ヒールドのランニングの能力ってクレイ・トンプソンよりも上なんじゃないかなって個人的に思ってて、そういう意味で新しいスプラッシュブラザーズが、ちょっと名前ヒールドって聞くとちょっと名前負けしてるようにも聞こえるけど、カリーとヒールドのランニング3スプラッシュブラザーズってちょっとしょうもなさそうじゃねっていう風にも聞こえるかもしれないけど、コート本当にランニングっていう部分だけ取ると、なんなら今のクレイよりもスプラッシュ感あるブラザーズになるんじゃないかなみたいな、個人的にはちょっとヒールドを結構ランニングっていう部分だけ見ると評価してて、今リーグで一番そういう、こうスクリーンを使うときに相手の状況を見て、じゃあこういうフットワークしてとか、そういうフレアなのかカールカットなのかみたいな、あの辺の判断が、フットワークが個人的にはすごく好きで、
うん、ワンチャンクレイトンプソンとカリーのスプラッシュコンビ、もちろんその全盛期はね誰も遠く及ばないけど、あの2人だけで3000本決めたんだっけ、3300本ぐらい決めてて、デュオでね。で2位が1600本とかだからね。確かリラードマカラムだっけ、リラードマカラムですら1500とか1600しか決めれてないのに倍続けてるからね、やばすぎるよな。ちょっと当然前世紀のカリー・クレイのスプラッシュコンビを打ち破れるデュオなんて今後50年100年マジで出てこない可能性もあるレベルだと思うんだけど、ただこと今のカリー・クレイのスプラッシュで見るとワンチャンカリー・ヒールドの方がスプラッシュ感は増すんじゃないかなみたいな。だしそもそもバディ・ヒールドはキャリアで3が 40% 切ってないから、キャリア平均が 40% 超えでカリーも 40% 超えでしょ。だから数字だけ見てもこう引けを取らないし、ただディフェンスでカリー・ヒールド並べるのはなかなかプレーオフ厳しいと思うから、結局ちょっとミニッツをずらしてっていうことにもなるんだろうけど、スプラッシュバディーズって呼ばれててセンスがあるなと思った。確かにバディはバディヒールドにかかってるってこと。スタメンはメルトンですかね。メルトンはシックスマン気質のような気もするけど、でもどうだろうね、ウォリアーズが、スティーブ・カーが言ってたようにちょっとシンプルなバスケットをやりたいんであれば、この力で点が取れるメルトンをスタメンにするっていうのは結構ありかもしれないね。ポイントガードもう一人ぐらい欲しい。今後回しにしてる理由はポジムスキーをかなり評価してるからかもしれないね。そもそもクレイがウォリアーズに腹立った理由がポジムスキーの控えに来年使われるっていう、そういう噂を耳にしたからみたいなのもなんか言われてるような。それが本当であればウォリアーズはポジェムスキーを来年かなり使うってことだから、なんならポジェがスタメンとかもあるじゃん。カリー、ポジェムスキー、ドレイモンド、クミンガ、ウィーンズ、ルーニーまたスタメンやるんかな。ウォリアーズまたルーニーと契約してたけど、てかそれ書いてなかったわ。ヒールドスタメンの可能性もまあ今はその否定はしないけど、どうなんだろうね。ディフェンスだけ見ると並べづらいなとは思うし、ただメルトンもシックスマン気質 だろうなと思うから、そう考えると間取って、あとスティーブ・カーのこう去年のやり方とかさ、ポジェムスキーをスタメンで3ガードで挑んでた時もあるじゃん。だけど結構スティーブ・カーもガード3人並べるのを厭わない人だから、そういう意味ではカリー・ポジェムスキーはあるのかなとかね。え、ルーニー契約してなかったっけ。あ、契約保証されただけか。なるほどね、失礼しました。去年より強化された、そうね、強化されてるかもねこれ。なんかこう不測の事態に備えることができるっていうのもチームの強みだと思うんだけど、やっぱ何があるか分かんないからね、いつ怪我するか、いつ退場するか。そういう意味ではドレイモンドとタイプが被ってるカイラー・アンダーソンがいることでドレイモンドに何が起きてもいいようになってるし、もしかしたらワンチャンドレイモンド・グリーンを放出するっていう可能性も、可能性というか仮にそうなったとしても大丈夫だよっていう状態にできたしね。あとはシンプルに個の能力で打開できる選手がウォリアーズには必要だった。個人的にはやっぱドライブが上手い選手が、あ、てかそうじゃん、え、メルトンめっちゃいいやん。じゃあ去年ウォリアーズがプレーオフ行けなかった後のウォリアーズ反省会みたいな配信で、ウォリアーズの補強ポイントどこですかねみたいな質問があったと思うんだけど、俺その時に答えてたのがドライブ上手いやつ欲しいよねっていう。ウォリアーズドライブできなさすぎっていう。みんなカリーもめっちゃ上手いわけじゃないし、クレイはちょっと論外だし、ドレイモンドもハンドオフフェイクとか上手いけどそれ以外のドライブっていう意味では全然だし、ルーニーもできるわけないし、ウィギンズはなんかこう情緒不安定だしみたいな。でクミンガは唯一ドライブうまいけどそもそも3離されるから、ドライブできる状態がクミンガは少ないしみたいな感じで、だそういう意味でこうスラッシャー気質の選手、スコアラー、個人的にそこが補強ポイントかなとか思ってたけど、今考えたらメルトンめっちゃいいじゃん。忘れてた俺自分で言っといて。であとは、まあ、ここは賛否あるかもしれないけど、個人的には俺はヒールドは今 リーグナンバーワンランニングシューターだと思ってる。そのディフェンス力とかは抜きにしてね、マジでランニングだけ取ると彼ほど、フットワークがスキルとして上手い選手はいないんじゃないかなって思ってるから、
あ、これマジであるな、確かに。あとはクリス・ポールいなくなったのはちょっと大きいけど、そもそも出てない時も多すぎて、82試合出るっていうところも考えるとかなりいい感じになってるのかもしれないね。ウォリアーズいい説ある、これ復活か。ただちょっとなんかこれ飛ばし記事だと思いたいんだけどさ、記事というかなんかバンキシャが言ってたんだけどさ、ウォリアーズベン・シモンズ獲得狙ってるみたいな噂2日前ぐらいに出てて、正気かよと思って、嘘だろと思って、まあ一応あのベン・シモってここ書いてるんだけどさ、俺冗談だよねえってなって、いやいや、ドレイモンドいる状態でしかもカイル・アンダーソン来てそこにベン・シモンズも来るって頭いかれてんかと思ったんだけど、いやでも NBA セントラルとかじゃなくて、俺結構ちゃんと信頼できるバンキシャしかフォローしてないのよ。でその中の一人が言ってたから一応ぶくまして、ええー、と思って、いやそんなバカなとか思ってたけど、いやないよな、ないですねはい、ということで今のは忘れましょう。ベンシモンも削除しよう、まあありえないわ。はい、ということでさっきもちょっと話したけど、クレイ・トンプソンのトレードでバディ・ヒールドも獲得してるんじゃないかっていう話なので、そうなるともともとホーネッツ、マブス、ウォリアーズの三角トレードかと思いきや、そこにシクサーズも加入してて、だ四角トレードにはなってる、なんなら五角トレードぐらいあるんじゃねみたいな風に今言われてますね。だもしかしたらこのクレイの放出劇はまだまだ何かしらの動きがあるのかもしれん、ちょっと何とも言えないですね。続いてヒューストンロケッツ。ロケッツロケッツはさっきネッツの時に話した、指名権をネッツと、交換し合った、スワップ権を交換し合ったっていう、まあ、ところですけど、これはまあ今日の話ではないので私もしたので、うん、いいかな。続いてペイサーズは動きなし。